はい、皆さんこんにちは。今日は工事アトラボナンバー11です。はい、もう私がこの服装で出てきたということはお分かりの方も多いかと思います。はい、今日の絵はこちらの1枚、もうよくお分かりかと思いますが、竿、リール、服装、帽子に、ネット、はい、ちょっと見えてますかね。はい、これはすぐこうパッと取れて、またちょっとさ返す、あ、すぐできない。はい、で、まずこの絵の説明ですけれども、大きさは F8 号です。実はこの絵描くときにですね、 F8 号のスケッチブックから取り出したわけではなくて、大きい絵を描いた残り切れから8号取れそうだなというのをカットして、そして書いたんですけど、実は書いてから気がついた。8号ちょっと足りない。ああ、困ったなと。そこでね、絵ですからね、書き直すとかそういうところもあるんですけど、日本水彩の名古屋支部商品展が1月にあるんですよ。で、その時に間に合わせたかったので、もう時間がないということで、どうしたか。単純に足りない分、紙を継ぎ足した。で、水張りテープは残ったんですね。そのためにちょっとね、筋入ってしまいました。貝のお仲間にですね、見破られた。でも橋本先生としてはですね、破れても繋いでも、そういう補修をして、絵として成り立ってもよいというお話があります。私は、ちょっとおかしいかなと思いますけどもね、絵として成り立ってるというふうに理解しますけど、今ね、反省するとね、この水たまりテープの後、実はこの下からね、思い切ってね、紙を切っちゃう。で、木々を増やす。雲とか増やす。で、この数字が出るのを、なんとかもうちょっと、防げれたらなと思います。だから、皆さんよ。それではですね、ちょっと、絵のこととプラス、またフレフィッシングのことについて、ちょっとお話ししたいと思います。川面からですね、湯気が立ってます。早い話がですね、フレフィッシング、私がやってる釣りは、夜が明けないとできない釣りなんです。なぜか。魚も毛張りっていうか、毛張りを見えない、見えないからですね。夜はどうも見えないらしいですね。で、じゃあフライフィッシングする人たちをどうするか言うと、夜明けを待つんですけれども、明けまずめ。明るくなっていく瞬間から、魚は餌を狙い始めると。そうなりますとどうするか。車の中で全部準備してくればいいんですけれども、実際、毛針を結ぶときに、明かりが欲しいんですね。で、精通見つかったこれではね、外、危ない。こういうものが、昔からあるんですけど、もっと、オフのやつデザインの方持ってたんですけど、どっか行っちゃったと。こういうものがありまして、こう、フレキシブルになってますね、頭。でこういうふうに、電気がつくようになってて。で特にこう、手元につきますので、今はもう照明が何か当たって明るくすぎてよくわかんなくなると思いますけど、こういうところで、まだ暗いうちからですよ、4時とか。ここで毛針を結んで、
で、先日のこうフロータントとか、いろんなものをすべて全部準備して、ね、服装から、例の先日から申し上げているこの、チェストハイウェーダーって言いますけどね、ちゃんとバンドも締めて、で、通い慣れたの場所ならね、川物近くまでもう行って、トレッキング用の、杖持ってってもいいし、近くに落ちている木を拾って杖にできそうなぐらいのものを、用意しといて、で、暗いですからね、周りは。だから川に光を当てないように、もう川へ近づいていくと。しかも、外ですよ。その、ガチャガチャ音を立てたりしたい。うん。で、川に近づきましたら、じっと夜明けを待つんですね。すぐフライ、まあ、明るくなり始める頃から、フライをすぐ準備し、ある程度長さまで、用意、フライラインを出してですね、すぐ釣れる準備をして、待ちます。夜明けを。薄暗くなった頃からどこかでライジングといってですね、魚がピャッとこう、水面に出てくるんですね。それはね、羽化しようとして、水中からふらふらたっと上がってきた水生昆虫をパクッと食べに来てるんですよ。あるいは、まあ上流から流れてきた何かの餌を見つけたか。とにかく魚はそういったことで、夜明けまずめ、動き始めるんです。中にはパシャン、パシャン、ジャンプします。で、ライジング及び音があった方向へ投げるんです。ここがチャンスです。夜明けから30分、1時間ぐらいが大チャンスです。ついた。ね。そういう釣りなんですけれど、まあ、夜釣りとか夜中釣りとか海の方はやられますけど、残念ながら我々フライフィッシングは、まあ、毛針をやる天から釣りの方は、夜が明けるまで何にも出ないんですよ。仕方がないんですけれど。ですけど、それまで準備をパッタン整えて、そして釣りを始めるということで、やっていきます。で、私がよく言っていたのはですね、どこから、あれかな、で、今回私が言っていた思い出の場所も、まあまあ写真を撮ってますので、欄外の方にですね、から特に雨降ってね、もうちょっとこれはジャジャ降りでやれないという時は、ライトバンなもんですから、屋根がというかバックがこう開いて屋根になって、ひさしになって、まあなんとですね、私は、本当に珍しい人間ですけど、釣りをするのもスケッチをするのも両方やってたんですよ。です、雨よけができます。で、まあ今日はもう釣りに行ってた場所もご紹介いたします。公の場所ですので、小川の野々俣川というところです。で、この上は高速道路です。はい。もうなんでもない鉄塔を描くと。うん。まあ、それがまあ、情緒かな、うん、いうのがあります。何分経ちましたか。おお、いた。すごい。それでは次。これがね、入り口。野々俣川の本流からだいぶちょっと入った奥に、一応関所みたいに、鍵がかかった場所があります。まあ林業の方が鍵をかけておられますが、車は入れないよと。でも、歩きの人間は入れますと。いうことで、ここの門をくぐって、ちょっと横通れるんですよね。だらぶですね。細い川ですよ。入っていきます。で、次は、まあ、
野々又ガザの釣りとか、そんな時は写真の方でちょっと思いついたします。で、庄川のど真ん中あたり。ど真ん中行っても、三幌ダムよりちょっと手前ぐらいに、大きな場所、有名な平瀬っていう場所があるんですよ。で、こういう、これ木じゃなくてね、鉄です。鉄柱が何時かここにね、大きな建造物をしようと思ってたのか、橋を作ろうと思ってたのか、一つの目標みたいなものがあります。で、まあそこへ行って大物を狙うという手、本流ですからね。ただここも夕間詰めで釣り仲間がね、ここでね、40センチ級のですね、アマゴをですね、あげたことがあるんですけど、まあ滝田をそこへ寄ってた時に、私は、まあ、マッピリマのね、カンカン照りのマッピリマと釣れないで、もう釣れる気しないもんですから、ちょっとスケッチしてましたと。で、平瀬のこの風光明媚なところをですね、まあ芽生え、見ながらおにぎり食べたりね、まあほとんどコンビニのお弁当食べたりね、楽しいですね。それで、まあこの平瀬から、横、西側へさらに、入る道があって、大城川っていうところがあります。はい。ここはですね、いいところです。いいところっていうのはね、川幅も結構あるのに、両脇のこの覆いっていうか、木々の多さ。そして、この川は長いんです。この川がね、ずーっと登っていくとですね、温泉があるんですね。平瀬にもあります。ちょっとこの絵とは離れたところですけど、この大白川の温泉はかなり登った上です。この上に湖があるんですね。で、私も釣りなんかあんまり温泉好きじゃなかったけど、私一人で行った時とか何回かは温泉入りに行きました。すごく変わったところですけど、そこの写真はないんですよね。絵も描かなかったですね。残念ですけど、まあ、この大白川のですね、夕間詰めで、大物をかかりましたね。残念ながらバレてしまいましたけど。もしかかっていたら、まあ、あそこ岩穴が多いんですよ。もしかかって。こんなんだったんじゃないのっていう、まあ、思い出のスケッチングですね。この穴の他に、友達が釣った、岩の写真撮ったやつを見ながらですね、こんな風に、生息する川の色にね、合わせて色が変わりますね。はい。これは不思議でも、まあ、ない、場所に特化する、そういう風習、まあ、あれですね、自分の体を持つですね、そういう身を守る、カムフラージュ方法なんでしょうね。まあ、そういった温泉、釣り、まあ、楽しむ。そういうようなことをやってました。今日はちょっと、また動画報告で、前回いろいろ探しとったけど、なかった。磁石出ました。まあ、これの500回にならずにですね、まあ、住んできたということでありますけど、まあ、これは40年前に買ったのかな、いるんじゃないっていうことで。なかなかかっこいいです。まあ、そんなものを持ちながら、いろんなものをまたくっつけてやってます。一個一個のご紹介はね、一個一個やらないと、とても時間持たんです。ですから、今日は、まあ、この庄川の釣りのお話で終わります。皆さんご清聴ありがとうございました。じゃあまたね。はい。バイバイ。全部一人でやってます。全部やってます。なかなか楽しいです。